さあ、先ほどのシーンリプレイでご覧いただきましょう。先制のチャンスがあったタイガースですが、そのチャンスを生かせませんでした。2回終わって0-0、同点です。小宮山さん、まずまずの立ち上がりと見ていいですかね。まあ、そうですね、まあ、持ち味を発揮してという感じですかね。そうですね、両投手の特徴が出てますよね。初球ボール、いい当たり、これはどうだ、ヒットになった。これでマルチヒット、ノーアウトランナー一塁です。ランナーを背負ってのピッチングになります。さあ、一塁に先制のランナーを許しています。バッターは中村、そして一塁ランナーは菊池。まあ通る、打った、ライトに強い打球、ライトが追いかけますが頭を越えました。バッターランナーは二塁到達、これでマルチヒット、ノーアウトランナー三塁二塁です。バッターは3番秋山。タイガース連打でランナーを増やしています。連打を浴びてますんで、ここで打線に勢いを、一二塁間を破る、バックホームする、サードランナーホームイン、カープ1点を先制しました。ライト前のタイムリーヒット、1-0、序盤から先手を取られています。ここで先制点を奪われてしまいました。まあバッテリーもね、警戒してたんでしょうけどね。ここでタイムリー、先制点を奪われました。ここからの追加点は避けないといけないでしょうね。さあ、この場面でバッターボックスには4番のマクフォール入っています。ここは三振を取りたいですよね。そうですね。まあ初球ボールになりましたけど、低めを徹底したい場面ですからいいと思いますね。はい、ここは低めにコントロールしたいところ。里崎さん、三振、ランナースタート、キャッチャー送球してタッチアウト、盗塁失敗。里崎さん、ランナーが一人いなくなりました。インサイド落ちました、サードランナーホームイン、カープ1点追加します。センター前のタイムリーヒット、2-0になりました。タイガース、これで2点ビハインドとなりました。抑えたかったんですが、タイムリーが出て追加点を奪われています。まあ踏ん張っておきたい場面だったんですけどね。この序盤戦、さらにリードを奪われます。5番バッター西川、タイガースこの回先制点を与えています。里崎さん、後続は確実に断ち切りたいところだと思うんですが。まあもちろんそうですよね、ここで切って取りたいですよね。そうですよね、ここからはきっちりと抑えたい。ここはゲッツーを取りたい場面ですよね。そうですか。さあ、バッテリーどう組み立ててくるのか。アウトコース打ちました、ここはフライになっています。取ってツーアウトです。6番バッター坂倉、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。ツーアウトになっています。まあここはボールになることをする、打ちました、ショート取った、二塁へ、スリーアウトになりました。しかしこの回カープ鮮やかな攻撃で先に点を取りました。2-0、カープ先制です。3回の裏に入ります。追いかけるタイガースの攻撃、打順は8番木浪。タイガースビハインドで迎える3回の攻撃です。際どいコースに送ってストライク、
ストライクになります。あっという間に2ストライクです。低めの変化球は決まりません。これが4球目。引っ張った。これはファーストライナー。ピッチャーに打順が回って先発の才木がバッターボックスに入ります。当たればいいところに飛ぶこともあるんでね、バットを出していってほしいですね。そうですね。アウトコース、空振りです。2球目打ちました。この当たりはどうか。ライト掴んで2アウト。打順は1番に帰ります。バッター近本、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。2アウトになっています。まあ、彼は絶対的な脚力を持っていますから、とにかく塁に出さないように気をつけたいですね。そうですね。打ちました。このフライは切れそうだ。切れました。ファールボール。引っ張った。マクフォール、一塁アウトで3アウトチェンジです。反撃したいタイガースでしたが、ここは三者凡退に終わっています。3回終わって2対0、カープがリードしています。回は4回の表に入っています。7番から始まるカープの攻撃、バッターは林。タイガースビハインドで迎える4回です。さあ小宮山さん、これ以上離されると厳しいですから、しっかり抑えていきたいですよね。ここで点を取られると投げてる自分が一番苦しくなりますから。粘りの投球ができるんでしょうか。ストライクになります。ノーボールツーストライクです。アウトロー外れます。さあ4球目は何か。インロー見送っています。5球目は何で来るか。インサイド落ちました。ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。バッターボックスは8番矢野。先ほどの打席はライトフライに倒れています。才木、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球わずかに外れてボール。さあ2球目は何か。変化球、空振りを取ります。際どいコース外れました。
インサイド落ちました。これはどう？センターに抜けました。ワンアウトランナー一塁です。さあ一塁に追加点のランナーを許しています。そして打席にはピッチャーという場面です。ここは盗塁も警戒しておかないといけませんね。はい、送球がいいキャッチャーなんで送ります。ピッチャーが取る。一塁へ。ツーアウトになりました。送りバント成功。ツーアウトランナー二塁。さあそしてバッターボックスには菊池が入ります。さあツーアウトにはなりましたが追加点は許したくないところ。とにかくこの回はこのまま終わりにしないといけませんから、しっかりと腕を振って強気にいきたいですね。なるほど、そうですよね。これはファールグラウンドへ打ち上げていますが右に切れてファウル。低めいいところに持ってきましたが外れます。ストレート打った。セカンド取った。一塁アウトでスリーアウト。ランナー出ましたがカープ得点には至りませんでした。2対0、カープがリードしています。タイガース4回裏の攻撃になります。バッターは2番中野。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。打球自体はいい当たりでしたから、ここは注意した方がいいですよね。そうですね。タイガースビハインドで迎える4回の攻撃です。次が2球目。変化球が低めに外れます。低めはこれは入っていました。ワンボールツーストライクと追い込みました。打ちました。これはどうか。センターへ抜ける。先頭バッター出ました。タイガースノーアウトランナー一塁です。さあランナーを一塁に置いています。バッターボックスにはホージー。ここはエンドランという手もありますね。さあ仕掛けてくるでしょうか。ここはゲッツーを取るようなピッチングが理想ですね。なるほど。さあそういった配球で攻めてくるのか。釣り玉でしたけど見極めましたね。振ってきません。外れています。3球目は何で来るか。さあ走りやすいカウントになっています。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。チャンスを広げていきます。ノーアウトランナー三塁二塁。バッターボックスには4番大山。さあしっかりとつないでチャンスの場面を迎えています。さあタイガース同点のチャンスを迎えています。外の球打った。セカンドが抑えた。バット一塁へ。一塁アウト。タイガース1点返しました。2対1になりました。1点差に詰め寄ります。さあそして打席には佐藤入っています。さあアウトカウントが1つ増えましたがなおもチャンスは続きます。いいところへ決めてきます。ストライクです。ふわふわっと上がった。掴んでアウト。ツーアウトランナー3塁と変わります。まあここは繋いでおきたかったんですけどね。抜けたような感じになりました。大きく外れます。
外高め決まってストライク。これが3球目。外、これは際どいが外れている。